はい、こんにちは。えーっと、いらなくなった電子レンジを使ったロケットストーブです。ヒートライザーにはレンガを組み立てたやつを使っています。ちょっと煙多いですね。前面がこういう感じですね。プラスチックが全部溶けちゃいまして、なんか悲惨な状態になっています。しかしよく燃えてますね。前面のプラスチックが全部溶けちゃって網目が出てます。ですから、蓋を閉めた状態でも結構燃えると思います。こういう感じですね。中は炎がゆらゆら揺れてるのが見えます。ちょっと煙がやっぱり多いかな。以上です。Thank you for watching.